こんにちは。今日はですね、非常にうるさい中からお届けしているんですが、こんな中でも、今皆さんお聞きになっていると思うんですけど、このぐらいの音声、綺麗に音声収録することのできるワイヤレスマイクを紹介したいと思います。これが実際のこれですからね。こんな中でも非常に綺麗に音声を収録することのできるこれです。ワイヤレスマイクを紹介したいと思います。ということで今日はですね、ノイズキャンセルがむちゃくちゃすごいボヤマイク2を紹介したいと思います。まずパッケージの中身はこんな感じになっています。今回はラペルマイクが2つついてくるタイプなんですが、その他にカメラと接続するケーブル、USB-C ケーブル、マグネット2つ、ウィンドシールド2つ、そしてポーチがついてきます。でさらに USB-C のアダプターがついてきます。でこっちはライトニング用なんですが、これはオプションになっています。それと送信機が2台、受信機が1台、チャージングケースとなっています。でこれ以外にもラペルマイクがないタイプのものとか、送信機、受信機1台ずつのものとかいろいろあります。でもう少しいろいろ詳しく見ていこうと思いますが、まずはこのチャージングケースがですね、結構小さいですね。似たものいろいろありますけど、これホーリーランドのラークマックス2っていうものなんですけど、これと比べてもですね、かなり小さいです。でケースの前面には LED がついていて、バッテリーの残量が分かったり、背面は USB-C 端子がついていて、このケース自体に内蔵されているバッテリーを充電できるようになっています。で中に受信機と送信機が2つ入っています。それとこの接続用のアダプターも収める場所が1つついています。ただこれね、いつも思うんですけど、やっぱりウィンドマフとかケーブルとかを少し収める場所が、入れる場所がついてるとね、すごくいいですよね。で肝心のマイクを見てみたいと思いますが、これ送信機ですね。むちゃくちゃ小さいです。正直親指の先の方ぐらいのサイズです。DJI Mic 2と比べても、重さがですね、こっちは 20.5g、DJI Mic 2の方は 28g あります。かなり大きさも違いますし、重さもね、持った感じ違いますね。服とかポケットとかいろんなところにつけるので、軽ければ軽いほどやっぱりいいですよね。でボタンがいろいろついてるんですが、電源ボタンとノイズキャンセルボタンがあって、で反対側にはレコーディングボタンがついています。で本体にメモリが内蔵されていて、32ビットのフロート録音ができるようになっています。その辺は今だいたいこういったマイクはそうなってますよね。で下には USB-C 端子と、あとケースに入れた時の充電用の端子がついています。で上にはマイクと、あと 3.5mm のマイクジャックもついています。ここにラペルマイクを差し込んで使います。で 6mm のコンデンサーマイクが搭載されているので、綺麗に音を拾えるとのことです。で背面はクリップになっています。でこのマグネットで服とかに挟んで取り付けることもできるようになっています。で受信機の方なんですが、これまたね、結構小さいです。でダイヤル式でいろいろパラメータの変更できますし、タッチスクリーンにもなっていて、いろいろ操作ができるようになっています。設定の変更等もできます。で横にですね、モニターヘッドホン用の 3.5mm ジャックと音声出力用の 3.5mm のジャックがついています。2つついています。で背面には USB-C 端子と、あと先ほどのアダプターを取り付けるための端子がついています。充電端子もついてますね。で下にはクリップがついていて、これいろんなところに挟んだり、カメラのアクセサリーシューにつけることができるようになっています。ケースから取り出すと自動的にペアリングされるようになっています。何らかの理由でペアリングされない場合ももちろん手動でできるようになっています。でケースから出した時点で内部録音するような設定にすることもできます。スペック表も先ほどからずっと貼り付けてあるんですが、こんな感じになっています。詳しい方であればね、これ見れば大体わかるかなと思います。でこのマイクのやはり最大の特徴っていうのは AI ノイズキャンセルでしょうかね。ノイズキャンセルの方法っていろいろあると思うんですけど、だんだんどのメーカーもより精度よくノイズキャンセルできるようになってきてるんですけど、このウェブサイトを見ても分かるように、ボヤも3世代今あって、徐々にそのノイズキャンセルの性能が上がってきているというのが示されています。でこの第3世代は AI でノイズキャンセルするようになっていて、70万通りのノイズを2万時間
以上かけてディープラーニングしているという、そういうもののようです。いろんなノイズのパターンを教え込ませて、そのノイズが入ってきた時にそれを消すというような感じなんでしょうか。後ほど音声テストもう少しお見せしたいと思います。さらに一つユニークなのが、合計で4台の受信機をそれぞれのカメラに装着して同時に音を収録できるという機能が搭載されています。複数のカメラで撮影される方には非常に便利な機能かと思います。で、あともう一個すごいのが、バッテリーの持ちもちょっと他のメーカーと比べるといいかなと思います。本体送信機は最大で9時間で、ノイズキャンセルとかオンボードレコーディングなどをしていると6時間持つようです。で、充電ケースと併用すると最大で54時間使えるとなっています。DJI Mic 2の場合は充電ケースとの併用で最大18時間とカタログには書かれています。で、このマイクはアプリでもいろいろコントロールできるようになっています。で、スマホに先ほどのこの USB アダプターを介して取り付けるんですけど、それでアプリを立ち上げると認識します。その中で送信機、受信機の設定ができるようになっています。非常に多機能なんですが、例えばゲインをコントロールしたり、オートゲインとかセーフティートラックのオンオフをしたり、あとはイコライザーの調整をすることもできます。で、さらにカメラプリセットも用意されてますので、自分の持っているカメラに合えばそのカメラに適した設定が自動的にできるようにもなっています。スマホとこんな感じで合わせて使うことももちろんできるようになっています。スマホのマイクもね、最近すごくいい感じになってきてるとは思うんですけど、少し離れて撮影するような場合にはこういうワイヤレスマイクを使うのがおすすめです。次に実際に音の違い等をちょっと皆さんにも聞いていただこうと思うんですが、冒頭でお見せしたようなうるさい場所でノイズキャンセルがどのぐらい効くのかとか、DJI Mic 2との比較、ノイズキャンセルの比較などもしてみました。音声の比較なので、できればヘッドホンとかイヤホンを使われた方が違いがよくわかるかなと思います。ではご覧ください。今話している音声は DJI Mic 2で Osmo Pocket で撮影しています。で、マイク本体で録音もしています。32ビットフロート録音になっているはずです。これは DJI Mic 2の音声になります。これはボヤの Mic 2で収録している音声になります。どうでしょうか？ DJI Mic 2と音声違うでしょうか？じゃあ公平を期すために両方持ってきました。こちら右は DJI Mic 2です。この音は DJI Mic 2の音声です。左側、こっちはボヤ Mic 2です。ボヤ Mic 2の音声になります。じゃあ次にノイズキャンセルをオンにしてみたいと思います。DJI Mic 2のノイズキャンセルが入っている状態での音声はこちらです。どうでしょうか？テスト。DJI Mic 2の音声です。ノイズキャンセルが入っています。ボーヤ Mic 2の音声はどうでしょうか？こちらもノイズキャンセルがオンになっています。ノイズキャンセルがオンになっている状態での音声どうでしょうか？で、ボーヤ Mic 2はノイズキャンセルのレベルが2種類あって、マイナス15というのもあるので、そっちでやってみたいと思います。これはボーヤ Mic 2でノイズキャンセルがウィーク、弱い方のノイズキャンセルになっています。マイナス15デシベルです。どうでしょうか？ミンミンゼミ、アブラゼミ、電車走行音、イベントホール、滝とテストしてみたいと思います。じゃあまずはノイズキャンセルはなしです。いきます。うるさい。どうでしょうか？ノイズキャンセルは今なしの状態ですが、どうなんでしょうか？じゃあオンにしてみます。オンにしました。DJI Mic 2のノイズキャンセルはオンになっています。違いがあるんでしょうか？じゃあミンミンゼミオフからやってみたいと思います。ノイズキャンセルオフにしました。これはミンミンゼミの鳴き声です。ノイズキャンセルは入っていません。じゃあノイズキャンセルオンにします。ノイズキャンセルをオンにしました。どうでしょうか？違いがあるでしょうか？これはノイズキャンセルがオンの状態です。うるさい。ノイズキャンセルはオフになっております。じゃあオンにしてみたいと思います。ノイズキャンセルはオンになりました。どうでしょうか？違いがあるんでしょうか？アブラゼミの鳴き声です。アブラゼミの鳴き声。どうでしょうか？ノイズキャンセルオンにします。これはアブラゼミの鳴き声です。
坊やマイク2で収録中のアブラゼミの鳴き声の中での私の声になります。これから夏が待ち遠しいです。次は電車の走行音になりました。これはノイズキャンセルがない状態で話をしています。かなりうるさい電車の中の音です。じゃあオンにしてみたいと思います。オンにしました。今度はノイズキャンセルがオンになっています。どうでしょうか。鉄道の音、電車の音、かなり抑えられてるんでしょうか。坊やマイク2のノイズキャンセルをオンにしてみたいと思います。はい、坊やマイク2のノイズキャンセルをオンにしました。どうでしょうか。音声どのように取れてるんでしょうか。おー、うるさいうるさい。ちょっとうるさすぎる。はい、ノイズキャンセルはオフの状態でイベントホールです。かなりうるさいイベントホールになります。ではノイズキャンセルをオンにしてみます。はい、ノイズキャンセルをオンにしてみました。ノイズキャンセルはオンです。違いがあるでしょうか。喋っていない時のノイズキャンセルはどうなんでしょうか。イベントホールに入りました。こんなにうるさいイベントホールあるんでしょうか。ノイズキャンセルはオフです。オンにします。オンにしました。ノイズキャンセルがオンになっています。どうでしょうか。どうでしょうか。70万種類の騒音のサンプルの中にこういう音も入ってたんでしょうか。オフにします。オフにしました。うおー、滝。ノイズキャンセルが入ってない状態で滝に来ております。滝です。じゃあオンにしてみたいと思います。どうでしょうか。滝の中でのノイズキャンセルを試します。はい、ノイズキャンセルをオンにしました。ノイズキャンセルはオンになっております。どうでしょうか。私の声と滝の音、どのような感じなんでしょうか。オフにします。ノイズキャンセルをオフにしました。で次に実際に外に出て、間近で行われている解体作業の中でノイズキャンセルがどのぐらい効くのか試してみたいと思います。カメラは DJI Osmo Pocket 3です。これは DJI Mic 2での音声収録です。DJI Mic 2です。ノイズキャンセルをオンにしていました。ノイズキャンセルはオンです。ノイズキャンセルはオンで話をしています。どうでしょうか。これはノイズキャンセルが入っています。オフにしました。ノイズキャンセルはオフになっています。どうでしょうか。ボヤマイク2ノイズキャンセルオフで収録中です。ボヤマイク2ノイズキャンセルオンにしてみました。ボヤマイク2ノイズキャンセルオンです。どのぐらいこの発離音が消えてるんでしょうか。はい。で次はインスタ 360X5 という360度カメラにつないでテストをしてみました。ボヤマイク2でノイズキャンセルなしあり、そしてカメラ本体のマイクの設定もいくつか試してみました。どんな違いがあるのか聞いてみてください。3メートルに伸ばしています。こんにちは。3メートル先に360度カメラ X5 をつけて話をしています。マイクは口元から30センチぐらいでしょうか。25センチぐらい離れたところにあります。口元に持ってくるとこんな感じになります。どうでしょうか。口元で話をしています。周りが非常にうるさいです。次はノイズキャンセルをオンにしました。ノイズキャンセルをオンにして話をしています。どうでしょうか。周りの音かなりキャンセルされてるんでしょうか。今度は胸元につけてみました。ここについています。30センチぐらい離れたところで話をしています。音声強調モードです。音声強調モードで話をしています。3メートル話しています。より音質のいい収録のできるステレオモードにしてみました。ステレオモードでやってみたいと思います。ステレオモードで3メートル先のマイクに向かって話をしています。ステレオモードいかがでしょうか。さあいかがだったでしょうか。いやなかなかボヤマイク2すごいですね。こんな感じでノイズキャンセルのテストを本気でやったことがなかったので、私自身もね結構結果が面白かったですね。ボヤマイク2のノイズキャンセルの性能はやっぱり
DJI Mic 2と比較するとかなり効きがいいと感じました。DJI Mic 2の方はかなり効きがマイルドですね。あまりに大きい騒音の中だと、あんまり効いてるのか効いてないのかわからないぐらいな感じでした。で、ボヤマイク2の方も効きもいいんですけど、うまくマイクを口元に持ってきて話さえすれば、ノイズキャンセル時のノイズキャンセルが効いている時のその声への影響も比較的少ないかなと感じました。ノイズキャンセルが効いてるとね、結構なんか声が影響を受けて変な声になっちゃうことが多いんですけど、あんまりそういうのもなかったように感じました。ただ、パソコンから音を出して大音量で流していて、そこでテストをした時の音は、皆さんも聞いていて分かったように、若干周りのノイズの影響を受けてましたね。でもそのすごいうるさい中でも喋らない自分が喋らなければ、そのノイズ自体も非常に抑えられて静寂が訪れていました。で、喋ると、声はもちろん拾うんですけど、それにノイズもちょっと影響を受けているという感じだったでしょうかね。いかがだったでしょうか。あとどんなマイクでも言えることなんですけど、やっぱり口元になるべく近づけて、声が出てる方にマイクを向けるのがやっぱりベストですね。今のこの声もボヤマイク2に内部収録している音声になるんですけど、口から5センチぐらいの位置で話をしています。やっぱり胸元につけたりすると20センチ、30センチ空いちゃいますし、帽子のつばとかにつけた方がいいんでしょうかね。うるさい中で使うときなんかはなるべく自分の声の方が大きくなるようにしてやることによって、どんなマイクでもいい結果になるのかなというふうにも思いました。ということで今日はボヤマイク2というワイヤレスマイクのテストでした。AI ノイズキャンセルの非常にすごいマイクでした。このマイクの詳しい情報は概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらからご覧ください。今回の動画がためになったとか面白かったっていう方はぜひいいねと、またチャンネル登録もよろしくお願いします。これからもカメラとかカメラ関連のグッズ、いろんなガジェットの紹介をしていきたいと思います。ということで今回もご視聴ありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。